世界で巡り合う喜びを言葉じゃ言い表せないな。だから僕たちは微笑み、色鮮やかに過ぎる秋をドラミで歌った風をさに、春の木漏れ日を待ち、新しく生まれ変わる誰かを守れるようにと、来た道と行き先振り返ればいつでも臆病な目をしていた僕、向き合いたいでも素直になれない、まっすぐに相手を愛せない日々を繰り返しては一人ぼっちを嫌がった。あの日の僕は無傷のままで人を愛そうとしていた。